始まりました、ひらがな神宿の神ラジ。本日のお相手は藤田美優と高田桃です。よろしくお願いします。はい、はい、本日のお題はじゃじゃん、せーの、お悩み相談室ってことでね、たくさんのお悩みが本日も届いておりますのでちょっとそう、二人でね答えていきたいと思います。はい、じゃあもみちゃん一つ目、ひらがなネーム千葉県在住のたかしさんからです。たかしさん、はい、悩んでますどうしたどうした。はい、夜型から昼型にするにはどうしたらいいですか。あれ、寝ちゃうのかな、昼夜逆転的な、夜に寝ちゃうのかな感じ。多分あれだよ、夜遅くまで起きてゲームとかしてるから。わかる、わかる、みゆもどうしよう、どうすればいいの、どうしよう。じゃあここも直そう。そうだね、一緒に直していこう、うん、直そう何の解決にもなとりあえずなんか朝を早く起きるために、なんか朝にさ、あの早めの時間に予定入れるとか、ランニング、朝ランニングしに行き行き、昼は出かけ出かけ夜寝るみたいな。そう、疲れてね、そう寝ちゃうからね、うん、ジムとか行ったらいいと思いますね。じゃあ解決解決、じゃあ次に行きましょう。あれ次です、次みゆ、ひらがなネーム宮城県のみーさん、将来が不安なのですがどうしたらいいですか。うん、何歳なんだろうねそもそも何歳なんだろう、何歳、そう20代ぐらいかな、かな将来が不安なのは、どうなんだろう、なんか学生なのか、うん、なんかもう社会人なのかにもよると思うけど、社会人っていう定義しようか、定義する、うん、社会人の方だとしたらなんか今やってる仕事がやりたい仕事じゃないとかなのかな、どういうことだろうなんで悩んでんだろうそうだな、考えるのやめよう、うん、じゃあもうなんかねなんか本当に思うけど、なんか大人になるにつれていろんなさものでいろいろさ考えることが出てきて、なんか自分の気持ちをねなんか抑えてこう仕事とかさプライベートとかいるんだとしたら、自分の気持ちに素直になりましょう。なろう、はい、あんま考えなくていい、そう考えないで自分のね欲望のままに、そう行動したらいいかな。解決しました、本当に解決した次行きます。ひらがなネーム東京都かおりさんからです。はい、リーダーがいつもヘラヘラしているのですがどうしたらいいですか。リーダーってことは何かのグループなのかな、うん、多分そうだね。すごい自分に言われてる感じがすごいするどうしたらいいですか、どうしたらいいんだろう、じゃあどうしたらいいですか。わかんないよね、うん、同じその香里さんが悩んでる根源にいるよね、うん、ミユがどうしたらいいと思う。そのリーダーに、うん、あのちゃんとしてってちゃんとなんか真面目にしてって言ったらどうですか、うん、言ったらいい、どんな感じで言ったらいい、なんか多分言いづらいと思うけど、うん、やっぱね、ちゃんとして、そうちゃんとするとこはちゃんとしてってまあ同じグループ何なんだろうね、グループなのかな、うん、そうだ、会社なのか分かんないけど、会社かあれじゃない、バイトとかじゃない、あバイトリーダーってこと、そうかも、あじゃあね気にしなくていいじゃんヘラヘラさせとけばいいんじゃないか、しとけばいいか、でみゆちゃんもヘラヘラしとけばいい、させとけばいいってことね、もう気にするのやめます、じゃあヘラヘラしときます、はい、はい、次に行きます。次、ひらがなネームたまごろうさんたまごろうさん、授業中に寝ちゃいます、寝ちゃいます、わかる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 、だってももちゃんはもう現役、これだけはどうしようもないよね、もう寝ちゃう、うん、寝ちゃうんだ、でもどうやったら寝ない、我慢してるの、うん、こう我慢してこう書いてるじゃん、こうこうなっていくの、こうやって、わかるわかる、でるよ、ね、気づいたら寝てるの、あもうがっつりこういう突っ伏し、突っ伏せないの、
あ、もうこういう感じ、ずっとこうなってる。あー、それまだ偉いよ。偉いでしょ。偉い。どっちタイプなんだろう。どうだろうね。なんかみゆね、授業中寝るときは、うん、こっちならさ、まださ、バレないじゃん、こういくの。え、たまにいない電車の中とか、こっちタイプなの。ここでもいるもん。え、いる。だからね、もう寝顔をさ、さらして生きてんのよ。さらしながらね、入れられる。え、いるよね、そっちタイプなんだよね、うん、いるいる、だから、寝たらもう即バレしちゃう。そうなんだよ。まあ、寝ちゃうのはしょうがないけど、うん、まあ努力はしよう、寝ない努力は大事だよ。戦う、睡魔と戦う準備をしてから学校に行けばいい。諦めないで。そう。諦めないで。諦めないで。じゃあ最後。はい、ひらがなネーム、ララちゃんさん。ララちゃんさん。さん。ララちゃんさん。2つありますね。ララちゃんさん、ね。2つ。はい。貯金ができません。2個ね。と、趣味が見つかりません。趣味が見つかりません。じゃあまず1つ目の、貯金ができません。それはどうなの？ここもね、貯金できないタイプの2人だから、あれだけ使っちゃうから、使っちゃうタイプだから、どうなんだろう、どうすればいいの？あ、もうなんか月に入ってくるお金が決まってる人だったら、もう何万は絶対貯金とかさ、いくらまでとか、それができたら苦労しないね。そうなんだよね。そうなんだ。なんだろう、なんだろうね。もう誰かに預けちゃって、そうそうそう、親とか信用、そう、親とかに預けちゃえばいい。そう、じゃあそうしよう、そうしよう、そうしよう。趣味は、趣味が見つかりません。貯金さ、あれじゃない、金庫とかに入れて鍵つけちゃって、どっか鍵捨てちゃえばいいんじゃない。え、待って、今趣味が見つかりませんの話は。え、ちょ、思いついた。あ、思いついたから言ってくれたの。オッケーオッケー。なんか投げちゃえばさ、どっかに。あれは、あの貯金箱のさ、割らなきゃさ、開かない。あ、で割っちゃうじゃん、それ。あ、割っちゃうんだ。鍵つけちゃって、鍵なくしちゃえばもう開けられない、ね、それどうするの。使わないじゃん。え、見ろ。え、どうやって開けるの。え、だってなんか職人の人だ。あ、すごい、また別途、鍵職人別途お金がかかる。タイプのね、タイプ。あ、そういうね、そうそうそう、依頼しないといけないパパンで、ね、そうそうそう、なるほど。そうそうそう、まあそれでぜひやりましょう。そうしてください。解決、解決。で、次、貯金が見つ貯金が見つからない、どういうこと？どういうこと？なくしたから鍵かけちゃったからかな。そう。やばいやばい。違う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 。趣味ね、趣味。趣味が見つかりません。趣味見つからないと。趣味はとりあえずライブに来ていただいて、アイドル現場を趣味にすればいいと思う。そうそう、あの 週2は絶対やってるからね。土日とかね、ライブをライブやってるから。ぜひ来てください。ぜひ趣味にしてください。そう、趣味に。それか、だってでも結構すぐできるよね、趣味は。そう。みーちゃんないタイプの人。ない、趣味ない。そっか。趣味ないことが趣味みたい。あ、それでいいじゃん。ダラダラしてることが趣味。あ、それしよう。趣味聞かれたらじゃあ、そう。お家を守ることが趣味です。あ、自宅警備員が趣味です。その解決。解決。じゃあ本日はこの程度にしときましょう。余裕を持ったりですね。せーの、藤田美優と高田桃のカメラに相談しました。あ、OK、 せーの、藤田美優と高田桃のお悩み相談室でした。バイバイ。バイバイ。ぜひお悩み待ってるぞ。ここまで。ここまで。バイバイ。バイバイ。